コレクターが新しいアーティストや作品を発掘することへの好奇心を失っているという傾向に懸念を表明しました。新人アーティストの展覧会に人を集めることがますます難しくなっている。こんにちは、八雲太郎です。このチャンネルは美術業界の過程に生まれ、自らもギャラリストとして世界で経験した後、現代アーティストに転身して活動している私が、世界のアートの動向をリアルに考察するチャンネルとなっております。アートマーケットレポート2025という資料がですね、今公開されてるんですけれども、これは世界最大級のアートフェア、アートバーゼルとそのビジネスパートナーである UBS という銀行、この2つがタッグになって徹底的にこのマーケットを調べ上げたレポートがネットに上がっていたので、これをですね、解説して考察していきたいと思っております。この資料なんですけれども、アートマーケットレポート2025という風に名前がついていますけれども、2024年のレポートまとめという意味合いなので、少しややこしいんですけれども、僕なりに分かりやすく考察していきたいと思っております。この元々の資料がそもそも大きい大項目別に分かれてますんで、その項目ごとに考察をしていきたいと思ってるんですけれども、今回は2回目になります。大きな分類としてはディーラーということになってまして、ディーラーといってもいろんなアートディーラーと言われる人たちとか、ギャラリーとかアートを販売する人全体を含めてディーラーという解釈になっているんで、2022年、2023年と比べての売り上げだったりとか、2023年に比べて何%減少したっていう数字ばかり言ってても面白くないので、あえて言うならば最近は現代アートのマーケット、とても厳しいというか、何度も言うようですけれども、2022年のピークからずっと減少している。もうこの資料でも、ある程度売り上げっていうのは減少しているっていう風なまとめがもう去年からずっと出てるんですけれども、なるべくこの問題点というか、問題を解決できるのにはどうすればいいのかなというところを探っていきたいと思っていますんで、早速見ていきたいと思いますけれども、高級ディーラーという風に書かれてますけれども、高額商品を扱うディーラーさんは売り上げが減少した。低価格帯を中心に販売をしているディーラー、ギャラリーも含めてですけれども、そういうところは売り上げの増加率 17% 増加したという風に調査が出てると。で、特にここで気になるのは、美術品市場の一部の古いセクターのディーラーの売上高は、現代美術よりも好調でした。現代美術のみを専門とするディーラーは、売上は 11% 減りました。一方、戦後美術、近代美術、古典絵画の分野では、売上高は横ばいまたは増加傾向にあります。これは結局どういう現象かというと、簡単に言うと、プライマリーが売れてない。戦後美術、近代美術は横ばいか上がってるわけですから、これセカンダリーの話ですよ。全体的な傾向として、新しいアーティストとか新しい作品、そういったプライマリーの作品に火がついてたわけですよ。2022年っていうのは。そこのマーケットが盛り上がっていた。これも結局資産価値という意味では、言い方良くないけど、草コイン買ってるようなものじゃないですか。ある意味ね。投資的な目線で見ると、草間さん、奈良さん、村上さん、そういうところ、具体、アンディ・ウォーホールとか、すでに明確な価値が立証されているもの、ここに集中してるんですよね。安全だから。プライマリーアーティストっていうのは、本当に未知なんですよね。マーケットに乗って価格が上がっていくアーティストもいるかもしれないですけど、それはやっぱり時間が必要。5年、10年、最低でも2年、3年というような時間が必要。特に日本では2022年の時に盛り上がりが過熱しすぎてしまって、従来の商品価値というか作品の価値が上がりすぎてしまったために、価格の下がり具合がなかなか大変なんですよ。いつも例に出すのはピカソとかシャガールとか、価格の変動はあるにしろ、10年後価値がゼロになるってことは可能性は低い、考えにくいと判断できますよね。今の状況であればね。アンディ・ウォーホルとか。そういった安全資産に買いが集中してしまったという形になると思うんですよね。ただこれはね、仕方がないっちゃ仕方がないというか、そもそも今ものすごい時代の流れが早い段階で、家に飾っておきながら、手元に持っておきながら、これを10年間保有して資産として持っておこう。富裕層の相続問題でも出てましたけど、スパンが早い。飽きたらすぐ売っちゃうというような傾向があるので、この辺がとても難しい一つの問題点かもしれないんですよ。ただマーケット的には母数は倍になってるんですよ。興味を持っ
ってる人は増えてるわけですよ。下がったとはいえ、市場規模はコロナの前の2倍になってるわけですから、5年後とかにもう一回何かのきっかけでこのアートマーケットが盛り上がったりした時に、それを何回か経験した時に初めて人っていうのは、10年持ってればあの作品こんなになったのにみたいになったりする可能性あるでしょ。経験をしていかないといけない。あとはやっぱり飽きているっていうのもあると思うんですよね。最近ちょっと僕もいろいろ考えてたんですけど、この飽き感というか、特に日本では特にはびこっているというか、そういう気がするんで、あとはコストの問題。世界のマーケットで考えると、アートフェアって結構重要な販売コンテンツの一つなんですよね。資材の高騰でしょ？あと関税もあったりする。税金も上がる。シッピングのこの運送費も上がるってなると、あとブース代もものすごい高くなってるんで、とにかくコストが上がってしまっているっていうのが、なかなかきついですよね。そこが売り上げというものを削ってしまっている部分もあると思うんですよね。現代美術を使わずに古い分野を多角的に投資した業者っていうのは、大幅な成長を記録しているところもあるっていうところで、現代アートだけというところよりも、ファインアートもやる、装飾美術もやる、骨董品もやる、古美術もやるみたいな多角的というか、そういうディーラーさんがパフォーマンス的には好調だった。全体的に現代アートと呼ばれるものが不明確すぎてよくわからないっていうのもあるけど、少し飽きているというか、そういう部分もあって、陶芸とかね、立体、彫刻、そういうところまで趣味趣向が広がってきている結果なんじゃないかなっていう部分もあるんですよ。ただこれアーティストとして考えてみても、いろんなものを展開していた方が成績が良いっていうような流れになってきてる感じがするんで、私はこれしかできませんとか、私はこれしかやりませんみたいなところよりも、発展性ですね。キャンバスに絵を描いている。じゃないところに持っていけるようなもの、こういったギャラリーでは取り扱いやすくなってきます。売上が下がっているということを現実的に見た時の問題解決としては、そういった多角的な作品の発表というのも一つ今後のプラスになるんではないかなと思ったりもしますね。一次市場のディーラーは2022年には売上高が 20% と大幅に増加して、2023年は横ばい、2024年は減少していると。中古市場に特化した少数のディーラーは比較的好調でということになってますんで、やはりこの中古市場というのはセカンダリーマーケットということになるので、より安全な資産価値のあるものに流れていったというところになりますかね。ギャラリーという立場で考えると、アーティストの初期価格水準を設定する責任を負うと。その後、供給を活用して流動性を高めて市場を拡大する。アーティストの作品制作を直接支援し、重要なゲートキーパー、管理者、プロモーターとしての役割も持っていると。ギャラリー、ディーラーというのは商業活動であり、これらの費用は経費の一部ですが、アーティストの支援や機関による作品のプロモーション支援など、相当量の無償労働も行っていますと。コストが高騰するにつれ、ディーラーはより多くのアーティストを代理すること、いわゆるプロモーションすることで得られる潜在的な収益メリットと、それに伴うコストの増加とバランスを取る必要が生じており、ギャラリーが代理するアーティストの数は必ずしも収益性と比例するわけではないと。プライマリーのアーティストとギャラリーの関係性については、いろんなパターンがあると思うんですよ。関係の濃度というか密度が変わってくると思うんですけど、ギャラリーはさっきも言いましたけど、アートフェアとか、いろんなところに出展したり移動させていく作品を、コロナ前よりめちゃくちゃお金かかるようになってるじゃないですか。経費がかかる。アーティストのプライスはそのまんまだったりとか、そこで今まで通りの物量と今まで通りの売り上げでは、利益率変わってきますよね。そもそもこのアーティスト支援とか、プロモーションにかける労力とか、資金が減ってしまいますよねっていうことになりますよね。これで疲労するとギャラリーが閉鎖したりとか、取扱いアーティストを減らしたりとかね。アーティストにとっても悪循環な状況になっていく。ディーラーが時間と資金を集中させるために少数のアーティストに絞って活動したと。そうやってプライマリーマーケットっていうのは停滞していってしまっているっていうような分析になるかと思いますね。ディーラーはコレクターが新しいアーティストや作品を発掘することへの好奇心を失っているという傾向に懸念を表明しました。新人アーティストの展覧会に人を集めることがますます難しくなっている。新人アーティストや挑戦的な作品への関心が低下し、同業者の作品や確立された趣向に基づいて購入する人が増えていると。まさにさっき言ってた話だと思うんですけど、今までは目新しいもの、なんかこれ見たことない。面白い。
ちょっと1個買うわ、みたいな、なんか結構そういう余裕があったからそういうノリでバンバン買ってたわけですよね。初めてこの現代アートというものを面白いと思った人は全部が面白いと思えるわけで、それが2、3年も見まくってアートフェア行ったりとか、いろんなオークションとか行って、ある程度こう目に慣れてきた中で、同じような作品ばっかりになっている中で飽きちゃったとか、あとは自分の中で趣向というか、俺はこういうものが好きなんだな、ギャラリーに依存してる場合も多いですけど、私はこれっていうものをもう決めてしまっていて、新しいものに手を出さない。もう余裕があれば手を出すかもしれないですけど、あまりそういう傾向じゃなくなってしまっている。そういう傾向のものは買いますけど、もうそれ以外は冒険しないみたいな。そういうものがやはり世界的に見られるんじゃないかなっていう感じがしてますね。やはり今一番アートマーケットで大きい問題点っていうのは、飽きている。この好奇心を失っているというオーディエンス側がね。この前もアートフェアやってましたけど、2022年とか2021年とかって、もうプレビューの日とか VIP の日、平日でもバーッと盛り上がってたけど、あんまりそういう人たちを見かけなくなった。資金的な問題とか経済的なこの物価高、米が5000円するような時代になってきて、遠ざかざるを得なくなったというか、あまり興味がなくなってしまったっていうね。で、この飽きてしまった問題に対する解決法っていうのは、一つは簡単なんですけど、もう一回そのオークションとか市場のマーケットが盛り上がることなんですけど、これって個人の力じゃどうにもならないでしょ？そこはおそらく今の段階では解決法にならない。みんな目が慣れましたよね。こう4、5年アート見てると。ある程度決まってきてるじゃないですか。オークションに出てくる作品も活動を積極的にしてる人っていうのがある程度決まってきてるんで、ただこれ変な話ですけど、よく現代アート批判するでしょ？それってね、なんかこう食わず嫌いに似てる感じがするんですよ。感覚的に。現代アートしか知らない人もいるでしょ？逆に。まあこの前のアートフェア東京なんかそういう意味ではいい機会だったのかもしれないけども、違うジャンルのところに目を向けてみたりするっていうこの食わず嫌い、興味がないと思ってるものに、無理やりってのはなかなか難しいかもしれないけど、何かきっかけがあればね、また現代アートの見方も変わってくるはずなんですよね。現代アート嫌いっていう人も、どこかなんか面白いとこないかな、みたいなこう発想っていうかね、毎日豚骨ラーメンじゃ飽きるでしょ。たまには塩も食いたいし、醤油ラーメンもいいよねっていうような感じだから、そういう人が他にも興味が枝分かれした結果、さっき言ってた多角的というか、いろいろやっているギャラリーが売り上げが伸びたっていう風になっているのかなともちょっと今思ったんだけど、コロナ前より市場規模は2倍に膨れ上がってるんで、いわゆる投資とか投機的なことではなくて、純粋に絵を買う人、言ったらインテリアとして絵を飾るという習慣が日本にもかなりのもう2、3年前では考えられないほどの多くそういう方がいらっしゃるようになったしね。だいぶ根付いてきたと思うんで、一概にはこの調査でいうコレクターさんというものが逆に日本では少ない方だと思いますんで、実際のこの現場の肌感とは少し違う感じもありますけど、新しいアートフェアをね、作るっていうのも一つの起爆剤になるんじゃないかなっていうこともあるんじゃないかなと思いますね。1970年に第1回アートバーゼルを開催した時の彼らの目標っていうのは低迷して活気のないアート市場に対抗することでしたっていうのがあるので、今までのアートフェア東京とかアート団体とかそういった概念を全くぶっ壊すような新しいアートフェアっていうものが展開できると割とまた話題性もあるし、具体的にどういうフェアかって言われると今のパッと思いつかないですけど、業界全体でみたいな感じになると一つこういうアートフェアっていうものが共同体でみんなで盛り上げるっていう風に考えると一つ面白いのかなとも思ったりもしますね。例えばアートフェア東京と SBI オークションが別々でやってて、多分7割ぐらいの人オークションやってることすら多分気づいてないぐらいだと思うんですよ。ただで入れるのみたいな意識も多分あると。だからもう中でやっちゃえばいいんじゃないっていうのもあるじゃないですか。もうオークション始まっちゃうみたいな。アートフェアの会場でね。そうすると、オークションって割と簡単に、実際簡単に参加はできるものじゃないですか。その人口が増えればまた盛り上がるかもしれないっていうか。ということで、今回はこの辺で最後までご覧いただきましてありがとうございました。いいね、チャンネル登録、コメントもぜひよろしくお願いいたします。メンバーシップ登録も募集しております。それでは、また来週。